編集チャンネル。法人向けに損保の営業に行ったりとか、提携してる損保ジャパンさんの新人研修を担当させてもらったりとか、あとは支社のオフィスのよくいるおばちゃんたちの管理とか。で、辞めてベインカレントの入社をして、そっからはどんな感じで働いてたんですか？そっからまあ何回かね、動画で話してるけど、まず研修がありますと。海外卒の子とかがちょうど7月に入ってくるタイミングだったりとかするから、中途と新卒のちょっと遅れた子たちが集められて20人ぐらいで研修があった。全員でまた順位競わされて、当時は毎回そのもう膝までの高さがあるぐらいのテキスト初日にバーンって渡されて、お前らは今日からこれで競争させられるんだみたいな。で、毎日毎日それに関連するテストとか出たりとか。それって何の研修をしてるんですか？普通にいろいろやったよ。戦略コンサルみたいな話もあったし、そのビジネスモデルみたいな話もあれば、はい、IT の基礎みたいなのとか、データベースがどうとかね、Java をちょっと組んでみようとか、本当に多岐にわたった。あとドキュメンテーションとかもあったよね、確か。幅広いビジネススキルみたいなので、研修受けさせてもらって、で、毎日毎日順位が発表されるのよ。1位でしたってなって、で、配属発表ってなった時に、はい、最初に配属されたのが人事部の新卒採用部門だった。ほんまは、だからコンサルなんで戦略に行きたかったんですよね。そういう要望あったよ。もともとコンサルで入ってたし、はい、そういう上流工程とかっていうのも案件としてはあったから、うん、そういうのがやりたいですっていう話はしてた。けど、どうしても最初の初期配属ってあんまり選べないから、言われたのが人事だった。はい、ちょっとへこんだんだよね、最初はね。ちょっとへこんだね。自分がなんでっていうのはあったけど、うん、あの部署に配属させてもらったことはまた幸運だったことなんだみたいなのはすごい感じてるけど、うん、人事ってどんなことすんの？基本的にね、もうね、新卒採用全部。だから例えば学生と面接するし、就活イベントで登壇もするし、エージェントと話とかもするし、サマーインターンとかの運営とかもした。結構忙しそうですよね。採用ってさ、繁忙期の前に囲い込みに走んないといけないから、うん、年間通してずっとなんかイベントがあるのよ。東大生向けイベントとか関西限定イベントとかっていうのを自分たちで打ったりとか、一対一でリクルーターみたいな感じでついて、ずっとずっと囲い込みのために学生と面談したりとかっていうのをやらないといけない、うん、夏だったらインターンの運営とかだから、インターンのコンテンツ考えるとか、社員さん誰にお願いするかとか、そもそもコンテンツの資料全部作るとか、本当に寝ずに作業みたいな、なんかそういう世界。どういう新卒が優秀なの、採用するときって？なんだかんだ極論ね、素直なやつじゃない？もちろんやっぱりね、地頭の良さっていうのは必要かなと思ってて、だからこそ会話のずれたこと言ってないかとか、あるいはその論理構成がしっかりしてるかとかね、SPI テストとかを受けてもらって、ある一定の点数取ってるかとかを見るよ。素直、話してて、反論とかしたら素直じゃねえな、こいつって思うんですか？どういう時にこの子素直やなって感じるんですか？ひねくれてる子ってやっぱいるのよ。反論するのはいいんだけど、自分のちゃんと考えがあって、でそれに基づいて自分はこう思うんですけど、どうですかっていう反論は全然 OK なんだけど、なんとなく、いや多分それ違うと思いますとか、言葉の端々に違うと思ってるって出ちゃう子とかね、あ、おっしゃる通りですねって言いながら、お前本心では絶対違うと思ってんだろっていうのが出てる子とかやっぱいるのよ。でそういうのって1時間話してたら大抵わかるから。へえ、そうなんだ。なるほどね。ぐさぐさきますわだから採用は結構ね、うん、その当時は大変だったね。また初めての業務だし、1社目と2社目の仕事のスピード感っていうのが全然違ったし。あ、そうなんだ。どんぐらい違ったの？基本的に第一生命の時は別に即日やらないといけないタスクってそんなないのね。はいはいはい。1ヶ月通して調査するとか、数週間通して調査して、ようやくタイミングを見て推奨とか、そういう話になってくるから、うん、はいはいはい。でも人事の部署って言われたことは即日やんないといけないとか、当たり前なんだけど、今としてはレスの速さとか大手の人ってめっちゃ遅いんだけど、基本的に1分以内で返さないといけないとか、そういう仕事のスピード感、思考のスピード感とか、はい、全然求められるものが違った。だからめっちゃしんどかった。労働時間も全然違った？労働時間なんて全然違うよ。第一生命の時なんて10時とかになったら遅いねっつって帰ってきたのに、朝の3時とか普通にあったもん。俺がもう本当にメンタルやられて嫌になったのよ。嫌になってもうほっぽり出して帰っちゃったことあったの。1回。なかなかやばいね、それね。やばいでしょ？どういう流れでそうなっちゃったの？でももうあんま覚えてないんだけどね。うんうんうん、これお前ちゃんとやっとけよ、みたいな。で、わかりました、みたいな。持っていって、いや、お前ちげえっつってんだろ、みたいな。こんな言い方じゃなかったけど、やり直し、みたいな。で、うん、新卒採用ってめっちゃ業務が多いから、あ、やばい、もうこれ俺もう無理だ。この会社無理。辞める、死んだ、帰るっつって。うん夜中の11時ぐらいに帰ったのよ。帰ったら当時の上司から、お前今何やってるって来て、もう帰りました。そしたらお前戻ってこいって言われて、電話でガチ詰めされながらタクシーかなんかで戻って、2時ぐらいにまた作業スタートみたいな
そんなこともあった。なんか当時はもうほんとメンタルやられて、もう俺はどうなってもいいやみたいな、捨て鉢になったこともあったね。カフェで土下座させられたんだっけ。あ、それもあったね。土下座させられてないけどね。カブちゃんがよくクライアントに靴舐めろみたいな話じゃないけど、会社からしたらさ、俺らはさ、金を払ってもらってる側じゃん。で、その会社の上司に対して不快な思いをさせてしまった場合に、お前はどこまで責任が取れるんだっていう話になって、本当にお前が責任取るんだったら、ここで土下座しろって言われたら、その上司は金を払ってる役員側の人間だから、お前ここで土下座しないといけないんだみたいな。だから早く土下座しろよ。嫌です。嫌です。みたいな。早くしろって嫌ですみたいな。でも確かにある種そうじゃん。その人はほぼ役員側の人間だったから、役員側ってさ、会社の経営者として金を払ってる立場でしょ。俺が山本から不快な思いをさせられたら、こういう関係だけど、山本に土下座しろって言ったら、山本は靴を舐めるべきなんだよ、極論ね。クライアントとそういう関係って見たら、それを社内で言われたのはびっくりしたけど、そういう根性って大切だなみたいなのは今は思う。靴舐めろみたいなね、ああいうのは大事。どういう時に逆に言うと褒められるの？でもちゃんとやるべきことをやって、でそれで期待以上の成果というかを残した時とかはめっちゃ褒めてもらったかな。超嬉しいよ。別に洗脳されてたって思ってはないけど、このアメとムチっていうのがすごい上手だなと思ってて、褒めてもらった時はめっちゃ嬉しかったね。やっぱ今日の面接良かったよとか、この学生を採用まで持ってきそうなのはいいよとか、この設計いいよみたいなのは逐一めっちゃフィードバックもらってたのよ。何か行動するたびにフィードバックもらうぐらいの工数だから、上司もすごいよね。すごいですね。山本が1本なんかを上げてきたらフィードバックするし、一緒に商談行ったら商談でもフィードバックするしみたいな、全部フィードバックみたいな。そこで厳しいことも言われたけど、褒めてもらったこともあって、それはめっちゃ嬉しかったな。そっから人事から異動になったんだよね。そう、結局人事から異動して、また必死に走り回って、結局炎上がちょっと収まってきた頃に、そろそろ僕ちょっと頑張ったんで別のプロジェクトいいですかって言って、別のプロジェクトに入れてもらった。年収チャンネルでは年収ガイドブックを視聴者皆さんにプレゼントしています。フリーランス向けオンラインサロンもやってます。出演者募集中。概要欄をご覧ください。